ビシェンジバーンジアトラスルネサンスボイジャー。94枠目黒金さん、シャドルさん、3年 B 組、ドンパンチ先生さん、4個目さんいらっしゃい、ディクザさんありがとうございます、クラ・ソウジさんいらっしゃい、ワコ、とりあえず財宝、7個目さんいらっしゃい、ワコ今日も破産、サンチさんいらっしゃい、シャドルさんありがとうございます、はい、今日も元気に探検隊、ワコシエルさん、はい、早速イエス、オッケー、建設オッケー、20万円のネタがのこのこ、ワコツンです、ボンビーからのはい、アガドン大問題、バンリーノンからガルゴローラですね、ワコ15問題です、ワコツです、シュウザンさんです、この辺に宝物が、トリスさん若くなった、トリスさん若くなったね、はい、18個目されてやり直しになりました、ワクトリお疲れ様、できた、よし、はい、ノーコンキッドされて、イエス、トリス、レッツゴー、もっとここの島をちょっと、今度はね、ソリスはあれだね、もうちょっとしてから大陸の名前をつけよう、ね、もうちょっと活躍して早々と大陸をつけたらロストになっちゃうからね、タケノコチャンネルさんありです、前回クリアできたの運が良かったのか、そんな、はい、感じがする今日この岩塩、塩の結晶が固まってできた岩、産物的な価値はほとんどないあると思うけどな、お、あるじゃない、オパール、宝石、暖色系の柔らかい色をしている価値の高い貴重な産物である、イスラマ人、敬虔なイスラム教徒、高い文化を持ち、女性はベールで顔を隠す、こんなのいらない、ゴマフキツツキ、くちばしの長い鳥、岩盤に穴を開け巣を作り、鼻の中に虫が寄生している、そんな情報はいらない、宝物が欲しいんだ、俺は宝物欲しい、金曜のプロレス枠でも大量に産出しますよね、塩はね、あそこでいっぱいが塩分補充してますからね、我々の中夏にね強い、早くやさん、スフィンクス像、王母を守るために建設されたと言われている巨大な半獣半人の像、いやこうアフリカは、まあ、最初からできてますからね、あの確定してないだけで、そこはそれ以降は違う、アフリカ大陸以降は違うものになるはずだけど、前回ちなみに1回目のクリアとほぼ同じような感じになってたんですけどね、なぜか宝物の位置が全然違うから、1回目だからね、石板が5枚パパッと出てきてね、あーイブラークの骨がパッと見つかってね、お金ガボってきて、もうね、あとはマップ埋めるね、マップ埋めるだけで4人ぐらいで探索してたのにね、今回2人でしか探索してないのにお金が足りなくなっちゃう、そうそう、メタルエンジェルもね、そうなんだよね、初回はサクッとクリアでね、あの2回目のクリア5回ぐらいして結局5周した後だったというね、
の。まあまあいいでしょう。なんかこれ、なんかあれかな。なかなかね。まあいいか。なんか嫌な形だけど。初回は奇跡的に儲かる貿易を掘り当てたんですかね。初回貿易した記憶ないんだけどね。あんまり記憶はないんだけどね。メモっとけよかったね。ボクシングの8日の試合見てから来ました。35個目されて8日どうなったの。8日はカラメルどうなんだ。彼が114、どうやられてえ、どんなお顔かで。あ、もう行った。強化判定勝利で5度目の防衛でした。おすごいね。まあやっぱり井上が強いね。やっぱ井上だね。階級時間とはいえやっぱり井上だな。井岡君でもおめでとうね。ありがとうございます。その防衛した記憶がないのはガリバーボーイの話ですか。ガリバーボーイなんかロボットでばっかり体当たりしてたね。岩君おめでとう。ありがとうございます監督。よし、井上も軽量級ですけどね。わら、井上はもうね重量級でも勝てますよ。あれはもうね、はい、パンチ一発ですよ。ゴキブリも敬語にしてるし、なんであんなとこになんかあるのここくそなん取りこぼしてんだよ。なんかあーあ、なんにあれは。ちょっとソリスさん、あんなとこ取りこぼさないでよ。もったいない。そのため埋めるためにこれ行かないといけない。ゴミが増えてるだけってことにしよう。今回はもうちょっと見てみるか。もう足りない。ここまでいけない。いけない。限界か。あの往復が痛いね。なんかよし、軽量級でも5連発する無敗の井上と中谷の2人は化け物だと思いました。わら、ね、中谷って聞いたことないね。これから出てくるのかな。じゃあね、また有名ね。お腹ない。こういう島にあってほしいんだけどね。何でもないね。山彦、名前を呼んだものをさらっていく獣のような怪物は怪物で、名前呼んじゃ怖いね。名前呼んだら海などは竹になってて近づく船を飲み込むらしいよ。そりゃあ嘘です。宝がないね。ウマズラジャガー、ウマズラジャガーは中谷純一と43戦無敗のボクサーがいます。井上並みだと思います。井上並みだと。まあでも井上の方が強いんじゃないの。井上とやるのがね、井上とやってほしいね。お、剣発見。ゲオルギウスの槍を発見した。お、ゲオルギウスにある2万派手。おいちー、王様太っ腹。ゲオルギウスが使ったと言われている伝説の槍、宝石が埋め込まれている。まあでも近い階級だったらね、階級上げて4階級挑戦とかあるからね、上げてほしいね。逃げないで戦って階級を上げてしっかりとやったぜ。強いもんだね。
者同士階級分けちゃね、ちょっと盛り上がらないからね。埋めてないじゃん。ちょっとなんで埋まってないの。ちょっと待って待って待って、ロード、これ埋まってないじゃん。埋めてくれたらよかったけど、なんで埋まってないの。持っていき方悪かったあれ、なんで埋まってないの。埋めてちょっと剣道だっけ、剣道この辺だっけ。全然埋めなかった。いや、ロード埋めましたから大丈夫。埋めてたら不問にする。よし、ガンツと無差別格闘流。お、待ってる。よし、埋まってたらいいのよ。ってことは何か出ないか。ないね。イスラマ人か。ないね。あ、セーブしたんだ。おじさん、ありがとうございます。アフリカ大陸持てないな。1回目プレイの時だけだな、アフリカ大陸で1回やったの。トグロ槍があって、コフィンクがあって、シナモンという香辛料を料理に入れると何でも美味しくなるらしい。そうだね。ここと貿易しちゃおうか。エヴァローネン、オパールとエヴァローネンと、もしかない、エヴァローネンとか、エヴァローネンと、まあちょっと尽きるだろうけど、ガルフローランだよね。ガルフローランがオパールだね。オパール、あ、違うんだ。うちの商館があるとこがガルフローランじゃん。こっちな、商館ないじゃん。しまった。岩塩とオパールじゃダメかね。ここだな。バンリー、あ、バンリーネ商館あるじゃん。回収しなかった。あ、よかった。じゃあここ、バンリーネとしよう。バンリーネとエヴァフローランね。バンリーネと、エヴァフローラン、ちょっとここをちょっとセーブして、はい、
バンリーネンとエバローネン、バンリーネンとエバローネン、多分すぐなくなるだろうけど、まあ少しは稼ぎになるだろう。徹底的に取るのじゃ。よし、長いことちょっとずつ利益が出る程度でいいよ。利益が出る程度でね、利益が出る程度で。あんまり根こそぎ取ったらね、すぐなくなっちゃうから。黒線あたりで68で、ね、68黒線で、あ、黒線届くか。これ黒線届かなかったら、ラックス分は根こそぎ持っていきますからね。ここだよね。よし、ラックス分は根こそぎ持っていくからね。もう少しずつでいいよね。少しずつ、少しずつ、長く、細く長くで、あの利益が出てるぐらいでお願いしますよ、ね、あんまり根こそぎ持ってたらすぐし枯渇しちゃうからね。鉱物系はだから待ってたらいいんだけど、あそこだよ。まあ多分いい気が出るだろうけど、帰ってきた。スズナさんありです。新しい召喚完成。これでよしよ。よし、こっからあ、まあ、でも召喚、召喚立てて、クロイツエンド、クロイツエンドに行ってらっしゃい。それさあ、なんか船使ってんじゃん。よし、OK、よし、あら、間違えた。よし、 OK、 よし、ないな。だからよ、なんかいた。あー、どうなったやね。ガーゴイル、動物じゃなくて化け物だ。悪魔のような姿をし、羽を生やした奇妙な生き物。不死鳥、火に飛び込み生を得る鳥。フェニックスが宝物。サスライウオ、両生類で主に水性のものを指す。洞窟など暗いところを好み、凶暴な動物として恐れられている。サスライウオ怖いんだね。それより宝物欲しいんだけど。
石板が早々と出てきたらもういいんだけどね。お、なんか出てきた。オーロフのダイヤを発見した。オーロライアン、オーロフ、イエス。見事な装飾を施された大型のダイヤ、オーロフのダイヤ発見。それまだあれ、パチパチパチを。この特産品はイエス、オパール、宝石、暖色系の柔らかい色をしている価値の高い貴重な産物である。あれです。宝2個だよね。だけうーん、宝ないね。あ、そろそろ1年経つね。王様がなんか来た。契約の期限まであと3年。まあ頑張っておるようだが、もう少し頑張るよ。あら、きしみきになった。よって本年は金貨4万枚を出すことにすると。あら、4万枚になった。ずっと西には黄金の島があるらしいよ。4万枚か、ちょっと痛いね。ケチだね。4万と8万には倍違うもんね。まあ一箇所だけちょびっとしか埋まらなかったところってからね。ここはしっかり埋まってきてね。だんだん下がっていく。なんてことだ。街発見したけど、あそこはな、あっちだ、あそこはちょっと近すぎるだね。シャーロット、攻撃品品薄だって。あそこ待ってんだよね。待ってるね。なんかある。クジャク石のブローチを発見した。王様から褒美として金貨1万2000枚。貴重なクジャク石で作られたブローチ。オッケー。金、価値体系の基本を成す貴金属。希少価値と美しさは随一。かなり高額で取引される。まあでも金すぐに切れちゃうからな。あ、そうだ。一応多分儲けは出てるだろうけど。お、ちょっと、ちょっとしかないね。ちょびっとだね。まあいいや。でも細く長く、細く長く、なんか、クミン、まだこれからクミンは上がってくるからね。有効クミンはね。細く長く、ここから儲けが出てればいいんだよ、儲けで。細く長く。あ、このバールと取引するか、さっきの金は。オパールとね、オパールと金行こうか。オパールと金行こうか。ここで小さなことからコツコツ。小さなことですね。カラメルレドンじゃなくて黒線あたりでね。
ちょっと待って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 、ちょっと待った、あれ切んなよ。まあ、足腰 2つしかないもんね。ここは切ってね。よし、よし、あ、ちょっと待って、はい、 OK、 これは間違いないの、金とは。間違いないと思うんだけど、あとは宝物がいっぱい見つかってくれればいいんだけど、あ、ちょっとセーフ、あ、待って、貿易赤字だったらもう、いた、ダメだこれ。ノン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 、はい、あ、ないじゃダメだ。あれ、ノベンバー、あ、11月のあの後セーブしたかったわ、しまった。いや、ちょっと待った、あ、町発見する前だ、4万枚変わらず、しまったね。町また発見するかな、発見してくれたらいいんだけど。お、いい感じ、さっきよりいいよ。こいつの方が、あ、ただ宝物がなくなったからね。やっちまったねってところで、間もなくお時間です。お時間ですか。宝物がなくなっちゃったかね。どうだろう。あ、ちょっと待って、宝物がまた出てくれたらいいんだけど。あ、オパールだ。金じゃない今回。うわ、しまったね。宝物が消えたね。これ宝物じゃないよね。ガーゴイルだね。ガーゴイル混ざってみた。うわー、宝の消えたわ。まあまあいいか。こっちの体、消えた方が。こっちの方がいいや。また明日にしましょう。はい、ご視聴ありがとうございました。PC エンジンマンチ、アトラス、ルネッサンス・ボイジャーは、金曜以外毎日やってます。宝物ランダムだからね。オツでした。オツでした。オツでした。オツ。おでした。おでした。おつつ。おつ。あそこが、あ、なんかここで入り江があったらちょっとなんか埋まらない気がするけど、まあまあいいや、埋まるようにしていこう。はい、おでした。入り江がある中で。